おはようございます。今日のテーマはタイトルの通りですね、e バイク、最近ねテレビでもガンガン取り上げられ、自転車業界的にもガンガン e バイク売っていきましょうと、業界的にはそんな感じになってるんですけども、僕ですね e バイク実はこのバンムーフ S3 と EMTB、スペシャライズのリーボ SL のエキスパートっていうものを持ってるんですが、これらのバイクをですね乗り続けて分かった10個のねいいところをお伝えしていきたいと思います。はい。で、もうどうせいいことばっかしか言わないんでしょという方も思う方もいると思います。はい。安心してください。今回はいいこといいところ編で、次回ですね悪いところ13個辛口でがっつりと言わせていただきますので、そちらの動画もね合わせて見ていただけるとね嬉しいですということで、今回はねいいところをたくさんお伝えしていきたいと思います。メリットデメリット、両方ね聞いていただいて参考にしていただいて、その上でねバイク選びの参考にしてもらえればなと思いますということで、前置きが長くなりました。早速喋っていきたいと思います。上りが楽しいです。はい、上りが楽しいです。もうねこれは最も楽しい部分なのかなと思います。上りに関しては僕ロードもね、乗ってますし、グラベルロードも結構乗ってますけども、上りに関しては圧倒的なそのスピード感、爽快感、マザイを使ってるんじゃないかっていう感じがしちゃうぐらいですね、非常に楽しく、まためちゃめちゃ速く登ることができます。はい、ロードタイプのバイクに関しては平地もね普通に走れます。はい、e バイクって重いんでしょみたいな、重いからやっぱり結構、進みが遅いんじゃないのみたいな風に思う方も結構いるんですけども、そんなこと全くないですね。もちろんね e バイクに関してはこういうクロスバイクタイプのものから、ロードタイプのものとかいろんなタイプのものが出てますけども、いわゆるこう軽量のロードバイクタイプのものに関しては普通に速いです。ビンティングシューズ履けば普通に、30、40普通に出ます。はい、e バイクに関しては日本だと24キロでアシストが切れる仕様にはなってるんですけども、24キロも出すとそのままですねスーッと、28、30ぐらいまでだったらビンティング履いてね普通に走ってれば出ます。はい、重いことは間違いないんですけども、重いところのデメリットを感じるのは加速の部分、そして上りの部分でね重さをグッと感じて、うわこのバイク重って感じるんですが、24キロまでスピード出ちゃうと重さのデメリットというのはあまり感じにくくなってくると思います。はい、もちろんね加速っていうのは24キロ以降の加速はやっぱり軽いバイクと比べたら全然重く感じるんですけども、普通に出るかなと、意外に違和感感じなかったっていうのは個人的なところですかね。でむしろバイク重量が重いので下りに関しては安定感半端ないっす。はい、辛いがなくなって楽しいだけが残ります。はい、例えばヒルクライムね、1000m アップとか、ロングライドね、例えば50、100キロっていう長いライドの時にどうしてもやっぱり、楽しいとかもあるんですけども、上りがきつい、辛い、もう本当にやめたいっていうその瞬間っていうのは少なからず出てくると思うんですけども、それらの要素が排除されます。結構消えますね。常に楽しいが残るライドになると思います。はい、よくねやっぱり僕もそうですけど、ロードバイクとか乗ってるとやっぱ辛さの先にね頂上まで行った時にこう達成感があったりとか、走り切った後にやっぱり楽しかったし辛かったし、そういった思い出があってやっぱ達成感があって、それがトータル的にいいんだよねって思ってたし、今ももちろんね気持ち的には変わらないんだけど、e バイクも普通に達成感味わえますね。はい、なぜかというと、4つ目、普通に疲れるからです。はい、e バイクっていうのはバイクとか、いわゆる原付と大きく違うところがそこであって、漕がないとアシストって効かないんですよ。長距離走ったりとか長時間ね上りをぐーっと登ってると普通に疲れます。全然疲れます。はい、ずっと e バイクのねアシストパワーに任せっきりじゃ、達成感がなくて乗り応えがないんじゃないのって思うかもしれないですけど、意外にそんなことはないです。はい、もちろんね、めちゃくちゃ走ってる人、辛いことがもう辛さイコールもう達成感みたいな人にとっては多少物足りなく感じることはあるかもしれないんですが、がっつりこの e バイクで走るとですね普通に疲れます。ゆえに達成感全然味わえます。はい、いわゆる自転車で長距離走ったヒルクライムでがっつり登った後に感じる疲労感っていうのはちゃんとあるし、達成感もきっちりと味わえます。だから、原付やバイクと違って普通に疲れるっていうのも、ポイントなのかなと個人的には思います。はい、
これはちゃんと検証してないんで僕の体感ベースなんですけど、下手すらですねロードよりも痩せる可能性はあるのかなと、痩せるんじゃないかなと僕は思ってます。ロードバイク乗る人なんかは心拍数測る人結構いると思うんですけども、心拍数的に一番こう脂肪が燃焼される心拍数っていうのがあるんですね。めっちゃハードなライドをしてもう心拍数的には僕マックス200なんですけど、190、180、200とかこの辺りでもうガンガンもうヒーヒー言いながら上りをしているとか、心拍数的にマックスっていうのは意外にここはね脂肪が燃焼されるゾーンではなく、脂肪が燃焼される心拍数っていうのはちょっとこう汗ばむみたいな、そんなにこうハードではない心拍数が、脂肪の燃焼にはいいと言われるんですが、 e バイクに関しては、脂肪燃焼されるいわゆる心拍数のゾーン、僕の場合ですけどねをずっとキープしてる感じですね。踏みすぎずいい感じにアシストが効いてくれるおかげで、そこまで体的にはハードに踏んでない、乗った時のそのペース、心拍数的にはジョギングレベルなので一番脂肪が燃焼される心拍数を僕の場合は維持されてました。その心拍数のデータ的に見ると意外にロードでゴリゴリヒルクライムしてる時とかゴリゴリ平地で踏んでいる時間帯と比べると脂肪は燃焼できてるんじゃないかなとなんとなく思ってます。もちろんね走る時間とかね、ロードに関してはもちろん常に心拍がマックスなわけじゃなくて、いわゆるジョギングペースのシーンもあれば結構心拍バーンと上がる時もあれば、またね、落ち着くシーンもあったりとか、トータル的に長い時間を乗ったりとか、いろんな心拍数があるので一概にどっちがじゃあ痩せるかって言ったら僕も検証してないんで何とも言えないんですが、心拍数的に見ると常にジョギングペースを走ることができてる e バイクっていうのは痩せるんじゃないかなとすごくね、感じました。走力の差を埋めてくれます。これはね非常に大事だと思います。自分は e バイク、もう2人がですね、そこそこロードバイク乗ってますよっていう方と一緒に走ろうってなった時にやっぱりね、走力の差っていうのがどうしても生まれてしまいますよね。もしも仮に e バイクの方が初心者の場合ですけどね、そうですね、ヒルクライムなんかで2人がファーっと行って自分が置いてかれちゃって、前の2人がねもっと走りたいけど後ろついてこないから待ってる。で後ろの遅れちゃういわゆる初心者の方はやっぱりちょっと遅れて到着するっていうこの流れがですね、どっちにとってもやっぱり気を使えてしまう状況になってしまうかなと思います。待たせるのもすごい申し訳ない、でもそこまで走力ないからどうしても私は限界なんですっていうこの遅い人はねモヤモヤが残ると思うし、早く行っちゃう人は全員が全員じゃないと思いますけども、俺的にはもっとバーンと行きたいけどちょっと後ろがねさすがに遅れすぎるとね万が一の時にね確認ができないとちょっと不安っていうのもあって、少し自分の中ではペースを合わせてあげる、気持ち的にはもっとねバーンと行きたいんだけどっていう、そういったこの心のモヤモヤを結構解決してくれますね。特に上りのシーンでは特に解決してくれます。解決してくれるどころか上りに関してはトップクライマー並みのスピードを出せるので、シャドウにもよりますけど、むしろ煽ることができると思うんですが、いずれにせよ初心者、中級者、上級者の差を結構ね埋めてくれるバイクではなるかなと思います。平地ではそのレースペースでね走るのであればさすがにね40とか40数キロでずっと巡航してるようなペースについてくるのはちょっとさすがにしんどいけども、ロングライドとかポタリングで、30キロとかそれぐらいのペースであれば、ロードタイプのね e バイクであれば十分ついていくことができると思うし、上りもあって下りもあって、平地もあってみたいな、そういった、ロングライドのシーンなんかではトータル的に見るとすごくね、走力の差を埋めてくれるようなバイクになるので、すごくね、なんていうんですかね、気を使わずに走ることができるんじゃないかなと思います。ライドのね、応用が効きます。上りが楽とか、加速が速いとかあるんですが、それ以外にもですね、例えばバイクパッキングですね、がっつりキャンプ道具を積むとか、ここにね、パニアバッグを積んで走るとか、そういった時にですね、やっぱり e バイクっていうのはとても強いですよね。いわゆる荷物をゴリゴリ積んだ時の重さの部分を全部無視できるので、たくさん荷物を積んだとしても速く走ることができるっていうのは
メリットの一つかなと思います。もちろんねバッテリーの消耗はその分、激しくなるとは思うんですが、キャンプライドとかにも大変相性がいいのかなと思ってます。はい、で旅なんかする時なんかもいわゆる充電器をねバイクパッキングの好みの中にこう入れたりして、リュックだったらねリュックに充電器入れたりすれば1日、100キロ弱とかのコースであれば毎回ねホテル泊にする必要があると思うんですが、電源が確保できる宿であれば都度都度毎日充電して出発して充電して出発してっていう感じでね、旅自体がかなりねさらにこう面白くなるのかなと個人的には思います。ハードなライドにね挑戦しやすくなります。多分挑戦できると思います。今まで自分は避けてきたロングライドだったりとか、いわゆる長級ヒルクライムなんかにも挑戦しやすくなるのかなと思います。はい、自分の可能性をさらにこう一歩ね引き上げることのできるバイクだと思います。これはね非常にいいことだと僕は思います。はい、挑戦することによって達成するその達成感っていうのはもちろんロードバイクで達成することも素晴らしいことですし、人によってはねいや自分を鍛えろみたいなエンジンを鍛えろって人もいると思いますけども、それはもちろん間違ってはないんですが、必ずしもねそれが正しいっていうわけではなくて、別にこういうバイクを使って今まで成し得なかった目標とか目的を達成できること、それは僕はね素晴らしいことだと思いますし、それはそれでねいいと思ってます。自己満の世界なんでね、はい、ライド全体にですね、余裕ができます。はい、余裕っていうのはですね、例えばそうだな、どぎつい登りがあるところって基本絶景なんですけども、きつすぎると絶景なんて見てる余裕ないんですよ。ずっともうひたすら下向くみたいな、漕ぐのに走るのにもう必死すぎて、もう景色なんて見てる余裕ないんだけども、どぎついところほど景色がいいところがあったりとか、ヒルクライムしてる時に友達と喋りながら登るっていうのは非常にね楽しい時間であるんですけども、でもう一個安全面に関しても余裕ができます。ハードすぎるとですね、やっぱり集中力とか意識がだんだんやっぱりこう薄れてきちゃいます。あまりにもハードすぎるとね。例えば下りのシーンなんかではやっぱ疲れすぎてて判断が鈍っちゃったりとか、上りのシーンなんかのね余裕がなくなっちゃって水分補給忘れちゃうとかあり得る話であるんですが、そういったライドの全体に余裕が生まれることで、水分補給もこまめにできたりとか、下りのシーンなんかはほどほどにね疲れて集中力がなんかもう途切れるぐらい、判断力が鈍るぐらい疲れるわけではないので、ブレーキコントロールとか、そういった部分にも余裕が生まれて結果的に安全に走ることができるのかなと個人的には思います。はい、そして最後、充電切れが怖いですよね。万が一充電切れた時にただの重りになってめちゃくちゃ疲れるやんって思う方いるんですが、意外に僕もね結構乗ってて思ったのが、そんな充電切れはね心配じゃないですね。相当走んないと充電が切れるってことは起きないですね。はい、そこまで気にしなくていいかなと思います。バイクにもよるんですけども、個人的にはそうでね、上りに関しては僕のスペシャのリーボに関してはワーンとフルパワーで、いわゆるターボモードって一番もう最強パワーモードがあるんですが、それを使うとだいたい1000アップはアシストにフル任せで登れる印象ですね。はい、これスポーツとかにすると、いわゆる中ぐらいのねレベルとかにするともっと多分登れると思うし、エコにすれば、普通にね、自分も結構踏むことになるので、ガンガン登れると思いますが、そのあたりはね自分のその体力とか、によって変えればいいと思いますが、いずれにしろ登れます。はい、1000アップ一気にバーンってアシストの力だけで登れるんで結構すごいですよね。はい、平時に関してはアシストフル任せだと100キロ持たないかなって感じですかね。多分6、70キロ、80キロになると思います。そこそこ走れる人だったら24キロとかあっという間に行っちゃうので、その後はね自分で走ることにはなるので、どれぐらいのスピードで走るかにもよりますが、基本30キロで走りますっていう方であればその分アシストは使わないのでそこそこ持つのかなと思いますけども、はい、そんな感じです。バッテリーの持ち具合的にはそんなイメージですかね。ということで今回ですね、e バイクね乗り続けて1年ぐらい経ったかな、多分経ってないかもしれないですけども、分かった10個のいいところをねお話しさせていただきました。はい、今回ちょっとまとめはしないですけども、ぜひね参考にしてみてください。で次回は e バイクをね乗り続けて分かった、13のダメなポイント、こちらをですね
お話ししていきたいと思います。はい、辛口でやらせていただきますので、気になる方は、ね、そちらもぜひご覧くださいということで、今回の動画は以上です。参考になった方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。では失礼します。お疲れ様でした。